一部の人々によると、イエスは人々に人類で道徳的な生活を送る方法を教えるために引き抜けた単なる賢明な教師でした。しかし、イエスは単なる賢明な教師ではありません。彼こそが命なのです。もし、あなたが彼を信じれば、あなたは永遠の命を得るでしょう。彼こそが真実なのです。イエス以外に真理はありません。イエスがいるなら神が誰であるかについての真実と、天国に行く方法についての真実を見つけるでしょう。もし、あなたが天の父なる神のもとに行きたいのであれば、あなたの人生にイエスがいなければなりません。彼なしでは、あなたは天の父のもとに来て、一緒に住むことはできません。ヨハネ 14:6 によれば、イエスは私が道であり、真理であり、命である。私を通してでなければ誰も父のもとに来ることはできないと言われました。